やばいやばい、あかん、そうあかん、ピンボケする。下げたらめっちゃ綺麗なんですよね。そう下げてんねんけど、よし、なんで助かった。いや、あんまり見れてない。目悪くても大体見える。多分風の音すごいと思う。あ、やばい、ピンボケした。ビアク線まで奥にしてるって。曲の変わり方や。やばいやばいやばい。YouTube 上げたらあかんやつやこれ。著作引っかかる。めっちゃ足しびれてる。三脚持ってこればよかった。死んでんじゃん。スクショ自動で撮ってくれるやつ。足震えてる。今のすごかったな。あ、めっちゃ筋肉がすごくいい。手が痛い。いや大丈夫。熱い。そう。どこ？見えへんの？ちょっとマジで見えへんけど。来た。そう。こんなんちゃうかな。邪魔。この角度。このスクショ機能素晴らしい。関西大の病院の入院してる人いいやん。うお、すげえ。あ、やばい。綺麗。やっぱ動画と間違えほんまに全然ちゃうな。ここで変わります。熱っやろよし。
2番。あ、言ってる。ヒューって。
皆様ありがとうございました。